羊コーヒー。 I love you coffee。 愛する香り。 I love you coffee。 ホッとする風味。
はい、スジコーヒーの森です。本日は借りたウェーブを使って、コーヒーを入れてみました。火付け初めての方もそうでない方もいかがだったでしょうか。で今回は、雑誌の連動企画っていうところで、いつものようにですね、入れながらこうガンガン説明を入れるスタイルではなくて、ちょっとこう落ち着いた感じでおしゃれに、撮ってみました。ウェーブっていうこの器具で、コーヒーを入れるっていうところをテーマにして、今回ですね、ページを監修させてもらったんですけれども、ウェーブこちらですね。まあ初心者向けのアイテムとしてこのウェーブっていうものを紹介するっていう企画だったんですけれども、まあ、カリタっていう器具全般に言えることで、まあ、初心者に向いているっていうところが、まあ、一つメリットがありまして、すごくこうお湯持ちがいい。こう上から注いだお湯がですね、円錐形の場合だとどんどん抜けていくような印象があるんですけれども、台形とかこのウェーブっていう形はこう注いだ時にこうちょっとお湯を持ってくれるので、器具がある程度ですね、そのコーヒーの味を決めてくれるっていうメリットがあります。なので、ある程度雑に注いでしまっても器具がその下から落ちる量をコントロールしてくれるので極端にまずくはならないっていうような、特徴があります。なので、まあ、今回、初心者向けっていうところで、選ばさせてもらいました。まあ、私個人としてもこのウェーブっていうですね、こう全ての面に均等に入っていくっていうところとか、このシンメトリーな美しいフィルターじゃないですか、こういうところにちょっと美学を感じていまして、個人的にも好きな器具です。で、まあ、今回はガラスのものをチョイスして使ったんですけれども、ステンレス製のものがあったりとか、あとはこれよりも大きいサイズ、一回り大きいサイズがあったりだとか、そのあたりも選択の余地がありますので、ぜひ自分で気に入った器具探してみてください。で、コーヒーの入れ方、動画中の解説を少ししたいんですけれども、温度についてですね、今回は、こちらですね、コロンビアのエメラルドマウンテン入れております。で、中入りなので88度で設定していました。で、コーヒーって温度すごく大事で、なぜその温度が大事かっていうと、溶解度ですね、温度が高くなると物ってたくさん溶けやすくなるんですよね。で、低ければ溶けにくくなるっていうところで、それが1度2度でコーヒーって結局影響が大きい飲み物です。なのでその温度を設定して自分好みの味に近づけるっていうのはすごく大事で、参考値として、まあ、今回は深入りが86度で、中入りが88度で、浅入りはちょっと高めで、まあ、マックス92、3度までこう行ってもいいかなっていうような設定をしました。じゃあですね、実際にですね、こちら飲んでみたいと思います。うん、コロンビアのエメラルド豆、すごい高級な豆です。缶コーヒーとかにもなってて、すごく有名な豆かなと思います。すごくいい香りですね。うん、中入りの特徴として、こう苦味と酸味のバランスがすごく良くて、味のですね、メーターがですね、こう綺麗な、まあ、六角形な六角形で綺麗な形をしているっていうような印象のコーヒーです。で、その中でもこういうですね、山の名前がついているような、高知で取れるコーヒーってフルーティーな香りがするんですよ。で、そのフルーティーな香りがちょっとですね、コーヒーのアクセントになって、こう素晴らしいコーヒーになっていくかなと思います。はい、羊コーヒーのコーヒー研究室では、このカリタのウェーブに限らず、さまざまな抽出機器や抽出条件を変えて、科学的にコーヒーを掘り下げていこうというコンセプトで動画を作っております。この動画ちょっとでも気になったなとか、もうちょっとコーヒー深く知りたいなっていう方は、ぜひ他の動画を見ていただけるととても嬉しいです。今日はこんなところで終了したいと思います。ありがとうございます。生きてこう、いいこと嫌なことドリップして、落ちてくるのは幸せだと信じよう。どんな悲しみもミックスして輝く。